こんにちは、快適アートです。今回は寒い季節お家での時間を楽しめるクレタゲさんの商品を紹介したいと思います。まず最初に紹介するのはインクカフェお家で楽しむカラーインク作りキットです。インクとカラッポペンのセットでオリジナルカラーのインクやペンを作ることができます。好きなインクでペンを作ることができるカラポペンは細芯というペン先のものが2本入っていました。インクは透明、イエロー、ピンク、ブルー、それからグレーの5色です。説明書も入っていますので手に取ってすぐにオリジナルインクを作ることができます。インクレシピもついているので混色のヒントになります。あとはインクカフェ色見本とかで検索すると84色のカラーチャートが出てきます。ここから好きな色を選んでから作るのもおすすめです。それでは早速カラッポペンを作っていきましょう。いろいろ注意事項がありますので踏まえて説明していきます。まずインクは 2ml から 2.5ml なので、このカップの一番下の線まで作ります。最初は少ない量で一度インクを作ってみて、付属のマドラーでよく混ぜてから試し書きをしていきます。試し書きをした時の薄く出ている部分の色味がだいたいペンで出す色になります。インクレシピから作った色に自分好みの色になるように色を足して作っていきました。好みの色ができたらメモしておいた比率をもとに 2.5ml までインクを増やしていきます。インクが完成したら面芯を浸します。これ思ったよりスピードが速かったです。これで8割くらいまで染み込ませます。面芯の周りをきれいに拭き取ってからインクを浸していた方がペン先になるようにしてセットします。できたペンはこんな感じです。試し書きで薄く出た方の色と同じくらいの色味になっていますね。2色目は少し淡いブルーにしたいので透明のインクも入れました。こんな感じの色ができました。ブルーグレーが好きなんですが、もう少しブルーに寄った色が欲しかったのでこの色にしてみました。あとは付属のシールに色を塗ってペンの蓋に貼ったら完成です。塗りつぶすのもいいんですけど、私はお花のマークにしてみました。あと付属のものはこんな感じのインクをストックしておける容器がついていました。オリジナルインクの作り置きに便利だと思います。他のタイプのカラーポペンもあるので紹介しておきます。浸して作る面芯ではなくカートリッジタイプです。毛筆と細筆が選べます。1本のペンの中に 1ml のカートリッジが2本入ってました。かなり細かいパーツもありますのでなくさないように注意です。好きな色のインクをスポイトでカートリッジに入れていきます。付属のスポイトの真ん中の目盛りくらいまで取るとちょうど 1ml になります。矢印以下になるようにインクを入れていきます。ボールを押し込んで線をしたらカートリッジの完成です。カートリッジをペン先にセットします。毛筆は柔らかく弾力があってスラスラ描けます。クレタケジグのリアルブラシに似たようなイメージです。
レタリングはもちろんなんですが、絵を描くのにもとってもいいと思います。細筆タイプも試してみます。こんな風に筆圧によって線に強弱をつけることができます。次に紹介するのはインクカフェのラメの素です。好きなインクに追加することによってキラキラインクを自分で作ることができます。マドラーとスポイトが付属で付いています。ゴールド、シルバー、グリッターの3種類があります。シルバーとグリッターの違いはこんな感じで、グリッターの方がギラギラ感があって、シルバーの方が白っぽくて細かい光り方です。それではオリジナルインクを大量生産していきましょう。張り切って箱と小瓶を準備しました。 8ml の小瓶が20個セットで売ってたので、これにオリジナルインクを入れていきます。私は約 6ml のインクにラメの素 1ml を入れて作りました。インクが結構全部黒っぽく見えているので、この作業あんまり色の違いが分かる映像にはなってないんですが、一応秋っぽい色5色と冬っぽい色5色、それから日本をイメージした色を5色と、お気に入りの万年筆インクにラメの素を足した色を5色、計20色を作っています。全体的に落ち着いた色味のインクを多めに作ったんですが、グレーのインクがかなり便利でした。グレーを使わなくても三原色の黄色、ピンク、ブルーがあれば調整はできるんですが、ちょっとだけ彩度を下げたいとか、そういう時の微調整はグレーを使う方がかなり楽です。特に少量のインクを作りたい場合はグレーで調整するのが一番簡単だと思います。今回使っているインクキットはグレーも入った5色のセットなんですが、もう一つの小さいボトルのインクセットにはグレーが含まれていません。渋めの色をたくさん作りたい人はグレーを単品で買い足すのもありだと思います。淡いインクを作りたい場合、かなり透明なインクを使いました。それぞれのインクは単品でも購入できますので、もし淡いインクを大量に欲しい人なんかは単品で買い足すのもいいと思います。冬カラーではクリスマスをイメージした赤と緑も作りました。こちらにはグリッターとゴールドの2種類のラメの素を入れています。こんな感じでオリジナルで調合したインクは15色作りました。インクはこんなに作っても結構余っているので、かなりたくさんのインクを作れるセット内容で大満足です。今回作ったインクレシピを元にして残ったインクで補充をしたり、また新しい色を作りたいと思います。次は万年筆インクにラメの素を入れていきます。分量を測りたかったので一応計量カップに入れたんですが、まあ、これは瓶に直接でも良かったかなと今となっては思います。パイロットの色雫のシリーズはみずみずしくて鮮やかな色味も多いので、ラメの素との相性がすごいいいなと思いました。淡い色はラメを入れた時にすごいよく見えて綺麗です。こんな感じでオリジナルインク20色セットの完成です。全色キラキラ入りのスペシャルボックスになっております。これはセリアで買った箱でベニヤ板で仕切りをつけて着色しています。立てると棚みたいになって出し入れもいい感じです。
試し書きには太字のガラスペンを使用します。あと最近買った可愛いハンコも使ってみました。こんな感じでインクの色見本を作っていきたいと思います。まずは秋カラーとして作った5色から使ってみます。1つ目は小豆色です。淡いピンクの色味なんですけど、茶色にも近くてかなり落ち着いた色味にしています。こういう淡い色には透明のインクをかなり入れています。シルバーを入れたので傾けるとこんな感じでキラキラします。次はワインをイメージした赤紫です。こちらはグリッターのラメを入れていて、ちょっと渋みのある赤紫色を目指して作りました。カラポペンの細芯にも同じ色を使っていますが、こっちはガラスペンよりか薄く出る感じです。グリッターのラメの元はラメが大きめで光り方が華やかです。次の色味は木の実のような色味をイメージして作ってみました。黄色っぽい茶色でゴールドのラメを入れています。茶色かけるゴールドの色味って地味すぎず派手すぎず可愛い色だなと思います。次は枯れ草をイメージした緑色です。こちらも色味は渋いんですが、ゴールドを入れてちょっと華やかにしています。これは毛筆タイプのカートリッジのカラーポペンにも入れていた色です。最後の色は秋の夜空をイメージした色にしました。ちょっと紫っぽい青にしてグリッターを入れています。キラキラさせると夜空みたいなイメージの色です。次は冬カラーのインクたちです。サンタをイメージした赤色を作ってみました。グレーを入れてちょっと暗い赤にしているので落ち着いた赤色になっています。ゴールドとグリッターの両方を入れているので、キラキラ感がちょっと複雑で華やかに見えます。次の色味はクリスマスツリーのもみの黄色です。少し暖かい感じがする緑になるように調合しました。こちらもゴールドとグリッターの2種類を混ぜています。次はレンガ色です。暖かい暖炉とかそういうものをイメージして作ってみました。赤っぽい茶色でゴールドのラメを入れています。寒い湖のイメージで作ってたんですが、どっちかというと水の色じゃなくて、冬に渡ってくるカモの羽の色になってました。濃い色にグリッターなのでキラキラ感が目立って綺麗です。最後はつららをイメージした水色です。こちらはかなり透明の色を入れたのでちょっと軽量が雑になってしまってるんですが、とにかく大量の透明インクを投入しました。こちらはグリッターを入れたのでキラキラで氷っぽさが出てるかなと思います。次は日本の色シリーズです。日本の伝統色などを元に作っていきました。一つ目の色は花緑青です。この色すごい好きで、微妙に濁った色なんですけど落ち着いた明るい緑青です。グリッターのキラキラと合わさってとても可愛いです。次の色は黄土色です。こちらはシルバーを入れています。次は赤にです。ちょっとくすみのある赤色にしてみました。グリッターを入れています。
次の色は抹茶色です。甘い感じじゃなくてしっかりと濃い抹茶の味をイメージしています。ゴールドを入れて金粉入り抹茶にしました。最後の色味は藤の花をイメージした藤紫です。こちらも結構淡めの色になっているので透明のインクをたくさん使っています。シルバーのラメで大人っぽい感じにしてみました。最後の5本はもともと持っている万年筆インクにラメの素を加えたものです。1つ目はエルバンのビルマの琥珀という黄色にグリッターを入れています。すごいきらめく蜂蜜みたいで美味しそうです。次は中林達也のリップカラーインク2番のピンクベージュにグリッターを入れました。グリッターを入れると印象が変わってなんかさらに乙女感が上がったような気がします。次はパイロットの色しずくの月夜にシルバーを入れた色です。月夜なんでやっぱりこう月光のシルバーかなと思って入れたんですがイメージ通りの色になりました。こちらの山ぶどうにはゴールドを入れています。最後の色味は浮世絵インクの広重中紫です。こちらもゴールドのラメを入れています。紫とゴールドって結構反対の色なんですけど私は個人的に好きな組み合わせです。今日はこんな感じで呉竹のインクカフェシリーズとカラポペンの紹介それからオリジナルインク作りをしてみました。インク好きにはたまらない冬ごもりに最適なグッズですので気になる方は概要欄などから商品をチェックしてみてください。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。